どうも、モブです。今回は、俺あらの新しい戦闘システムについての動画になるよ。それじゃ、早速見ていこう。まずは、昨日公開された開発ノートにおいて、新しい戦闘システムが追加される予告があったよ。詳しくは、公式フォーラムを見ればわかるけど、属性注入ゲージと、属性過負荷という要素が加わるようだね。ちなみにこの戦闘システムは同じネットマーブル提供の7つの大罪オリジンに存在するものだよ。そのため今回はクローズドベータテスト中に録画したものを見ながら簡単に説明していくよ。まず属性注入ゲージとは、画像のように同じ属性で攻撃することで時計回りに溜まっていくものだよ。またこのゲージが満タンになることで一定時間属性過負荷状態になり、追加効果や追加ダメージなどより有利に戦闘を進めることができるようになるよ。そして7つの大罪オリジンではその属性ごとに違った追加効果が発揮されるよ。これが俺あらでも適用されるかはわからないけど、風属性は引き寄せ、水属性は氷結などが発生した場合、かなり戦闘そのものが変わってきそうな気はするよね。次はより理解を深めるために実際のプレイを見ていこう。今回は赤き魔人のステージで火属性と暗黒属性を編成して戦っているよ。俺あらでは基本的に同じ属性で固めるため意識しなくていいけど、リノベやフリーレンなど汎用性の高いキャラクターが不利になる可能性がありそうだね。ここで話を戻して、同じ火属性のキャラで攻撃したことで敵の HP ゲージの横のマークが発光し、半時計回りで減っていってるよね。これが俺あらでは属性過負荷状態になり、より強力なダメージを与えることができるよ。また7つの大罪オリジンでは属性やスキルによって注入効率が変わるけど、俺あらでは職業やスキルによって変わるようだね。これは俺あらの図鑑を見てもらえればわかるけど、職業によってブレイカーになれるかなれないかが決まっていたからだね。しかし今後は新しい戦闘システムによってブレイカーに代わる役割が追加され、実装されるキャラクターにより価値を見出せるようになったよ。ただやはり心配なのが既存のシステムに追加することでより戦闘が複雑になるところだね。この属性過負荷状態が発動している時によりアタッカーで攻撃したいため、スキル回しが一時的に崩れたり、より複雑な戦術が求められたりと、プレイが苦手な人にとっては慣れるまでにかなり時間がかかりそうだね。また最近では快適にプレイすることができない人が再度目立ってきたので、これ以上悪化はしないでほしいかな。しかし職業やスキルによって注入効率が変わることにより、これまであまり使われていなかったキャラクターが一気に強化される可能性もあるよね。また7つの大罪オリジンでは SR キャラクターがこのような能力に優れていたため、俺あらでも SR キャラクターが使えるようになるといいな。また今後の変化としては、画像のように注入効率を増加してくれる効果や注入効率耐性現象、過負荷状態発動中に追加効果が発動するキャラクターが実装される可能性があるよ。その他にも過負荷状態を延長する効果や過負荷状態の時にのみ強くなるキャラクターなど、俺あらが一気に幅広い戦略を求められるゲームになる予感はするね。次にロードマップについてだよ。この新しい戦闘システムが追加されるのは開発ノートを見る限り12月になるよ。また12月にはクリストファーの実装が予定されているね。原作でのクリストファーは火を操るハンターなため火属性で実装される可能性が高いよ。しかし火属性はかなり多くのキャラクターが存在し、どうやって実装するのか疑問だったけど、新しい戦闘システムに特化している可能性もあるよね。またクリストファーはトーマス・アンドレのように変身することもでき、長時間戦場に立つことができるため最適なハンターだね。個人的にはクリストファーからまた新しい俺あらの時代が誕生すると思っているよ。最後にクーポンコードについてだよ。
今回の開発ノートでは1.5周年記念ラッキーボックスやルーンの破片など豪華なゲーム内アイテムがもらえるようだね。また使用期限は12月18日までとなっているため、忘れないうちに早めに入力しよう。今回の動画は以上になるよ。これからもこのチャンネルでは俺あらの動画をたくさん投稿するつもりだよ。よかったらチャンネル登録、高評価、コメントお願いします。